吉野さん、最近までサラリーマンだった方が投資家になりました。私の塾生さんで FX の投資家になったんですけども、まあこれがねバリバリ稼ぐわけですよ。で、そうですね、去年の今頃だったかな、外に行くと、まあ、マスクをしてない人が多いっていうんで、外出やだよとか営業もやだよ、こんな仕事やめたいよっていうふうによくよくね言ってくださってたんですよ。で、今どうでしょうか。もう投資でパリパリ稼げてるんで結構気持ち穏やかですね、うん、でもその時に一生懸命サラリーマンを続けていた方は今どうなっちゃうんでしょうね。テレワークに転嫁できるところならいいんですけども、自分のローンを抱えて、暮らしを抱えて、家族を抱えてね、先行き暗いんじゃないかなと思うんですよ。まあみんなが投資家になればいいとも思わないんですけども、ただその時に手を打っていなかったら本当にどうなっちゃうんだろうってことですよね。これは日本政府も同じなんですけども、問題が小さい時に最悪を想定して最善を尽くしていれば問題が肥大化することは避けられたわけなんですよね。でも問題を甘く見て先送りすると、手の施しようがなくなった時に慌てて動いてももうね手遅れなんですよ、それは。だからね、雨も小雨のうちにですよ、小雨のうちに問題を処理しておけばいいのに、ザーザー降りになってから、台風になってから慌てて窓を塞ごうとして外に出ても遭難するだけですよ。だからね、よく台風になると田んぼを見に行った老人が水に流されてって事件がありますけども、それはまあお気の毒なんでね、こういう言い方したら申し訳ないかもしれませんけども、台風になってから見に行くんじゃなくて、その前に万全を期しておくってことで、その嵐が来た時にはもうね、まあ、安心してってことはないでしょうけども、あとは人事を尽くして天命を待つ、そんな気持ちで布団にくるまってりゃいいんじゃないかなと思うんですよね。で、私ね、そのこのコロナが流行ってから外出が極端に減ったっていうか、もともと外出してないんですけども、こうやって部屋で動画撮ってるだけなんですよね、まあ、ですんで私は接触頻度が多分ねすごい低いんですよ。だからたまにどっか外出行くと常に接触してるんで、なんかすごくね嫌な感じがしますよね、うん、とりわけ危険を感じるわけじゃないんですけども、でもその環境が接触が普通の人っていうのは3密を極度に嫌うんですよね。で、そこそこまばらな人とか電車とかスーパーっていうのにはまあそんなに抵抗がなくなっているんではないかなと思うんですよ、うん、まあでも確かにそういう場所でもね、 JR でもスーパーでも働かないといけない人がいるってことを考えると、うん、やっぱり分散して買い物行くなりね、もう行列しないとかね、特売に群がらないとか、バーゲンセールにみんなで行かないとか、似たような時間に電車に乗らないとか、そういうことはちょっとまあみんなで考えれるんじゃないかなと思っちゃったりするんですけども、まあ、そもそも私普段から田舎に住んでて、吉谷さんと一緒ですよね。なんかその人口が密集するところに行かないし、そもそも家から出ないんで、この空間に一人でいるんで、どうやってもどっからも感染しないような気がするんですけどね、だから引きこもりが今なんか最もいい立場になっちゃったっていうのは皮肉なことですね。まあいろいろと話しましたけども、結局今のうちに準備をしといた方がいいよってのを何年も前から言っていて、で今でもね動けないっていうところがあると思うんですよ、うん、ただやっぱり現実の問題、こういうふうに私たちみたいな暮らしばかりじゃなくてね、現場に行かなくちゃいけない方もいらっしゃる。じゃあそういう方に対してしっかりと保障するなり、安全対策をするなりすることを考えると、さらにね思うんですけども、まあそういうふうな現場作業をする人をなんとかね、もっと楽な待遇を構築してあげたりとか、安全に暮らせるようなそんな提案をしたりってことが、今までずっとね長い人間の歴史の中で、商売の歴史の中でできてなかったのかなと思うんですよね、でよくねテレワーク7割とか言ってますよ、テレビでは。東京都を中心にね。でも東京都の食料自給率って 1% なんですよ。みんなでテレワーク7割しちゃったら、誰が食料品並べてくれるんだ、誰が食料品をトラックで運んでくれるんだと思っちゃいますよね。そして医療とか介護なんてのはテレワーク不可能じゃないですか、だからこの辺ね、やっぱりこう私も含めてなんですけども、自分の景色からだけものを言うっていうのは、まあ、ちょっと気をつけた方がいいかなと思いましてね、いろんな立場から考えていかないといけないかなと思いました。ただやっぱりそうは言ってもね、そういう客観論はあるんですけども、主観論に返ってみた時に、自分の稼ぎ方、
今の仕事が塞がれても自分が稼げるようなものを持ってますかってことは、その収入源のスペアっていうのは絶対いるんですよ。でそれがないことにやっぱりビビった方がいいですよね。やばいと、これを失ったらもう打つ手がないみたいなね、ビビった方がいいですよね、うん、まあ私もね今アフィリエイトはやってませんけども、何も打つ手がなくなったらアフィリエイトやると思うんですよ。で今はね、まあ、Google のその YouTube の報酬ぐらいで結構十分かなと思うところもあるし、コンテンツも売れてるし、うん、まあ投資の暗号通貨がねなんかね盛り返してきて、随分含み益出てますよ。なんかまたチャートを見るのが楽しくなってきて、暗号通貨の放送増えました。これでまた広告収入増えるんじゃないかなっていう気がしてますね。まあ今暗号通貨の YouTube バンバン撮りゃいいんじゃないですか。顔出さなくてもいいし、チャートをねこうやって出してベラベラ喋ってりゃいいんでしょ。これがいくらです、あれがいくらです、先週はいくらでした、先月はいくらでした、去年はいくらでした、終わりです、これでいいですよ。むちゃ簡単じゃないですか。暗号通貨でいきましょう。暗号通貨ね、暗号通貨の動画をいっぱい放送すると、これ顔出ししなくてもいいから簡単ですよね。ストップモーションでもいいしね、ラッキー。